ワンコに練習を中断させられる幸せな瞬間。大谷翔平は日本時間2月4日、通訳を務めるウィル・アイアトン氏とアリゾナ州のキャンプ施設で自主トレを行った。チームのバッテリー集合日は11日の予定だが、大谷は1週間ほど早くキャンプ地に入り、初日からみっちり5時間ものトレーニング。キャッチボール中には足の短いお客さんが迷い込むハプニングもあった。抱きかかえようとしたが逃げられてしまい、ドアを開けると施設内に戻っていった。ロサンゼルスで発生した山火事の影響で2週間ほど自宅から避難していたことを明かした大谷選手。同時期にインフルエンザに感染し、避難先の友人の家で寝込んでいたという。今季は投打二刀流復活が期待されるとし、左肩手術のリハビリも順調そうに見える。投手大谷翔平がついに拝めるのか。大谷選手の早すぎるキャンプ地入り、もっと休養が必要なのではといった心配や、さすがもさといった称賛の声が集まっている。